こんにちは。こんにちは。ギズモショップの清家です。妖怪ハンターの五条さんです。はい。最近ですね、はい、ドローン騒ぎが多いです。ドローン騒ぎ起きましたね。私持ってまして、ドローン、はい、2台も買ったんですよ。ここで研究用に買いましたもんね。そうですね。はい、DJI、かなり早いうちからですね。DJI のファントムですね。ファントム2も持ってますね。ファントム。でね、あれ騒ぎすぎてですね、所詮、あれね、ラジコンなんですよ。はいはい、はい。ラジコン。ラジコンヘリコプター。はい、あれ結局ただのヘリコプターじゃないですか。あれね、あの騒ぎ方見てると俺の感想だと、なんかねドローンがよく分かってないのよ。なんか未来のハイテクのなんかイメージ的にそういうものですねみたいな、あれ要はラジコンでプロゴで操作するものだから、私もここの実験にいろいろこう、一緒に参加させてもらったりとかしてかなり前から現物見てるんですけど ね気軽に飛ばしたら怒られるじゃないですか、はいはい、例えば公園とか本来行けないんですよ、ラジコン飛ばしちゃ。だからあれラジコンのくくりだから行けないんですよね、はいはい、でほらこの前あの五条さんと飛ばしたら、はい、会社の敷地でやってて、ほら休みの日怒られましたよね。家で仕掛けておっさん2人で怒られましたもんね。だから本来行けないのよ、人んちに敷地で飛ばすね。だから基本的にはドローンだからどうだじゃなくてね、ラジコンはどこでも飛ばしちゃいけないの、やっぱり、はい、うん、条例でダメなとこもあるしね。あれ中のパーツとかも結局その辺でも普通に売ってるパーツでできたんですね。ラジコンの受信機、ラジコンのプロポね、違いはあの GPS を搭載したコンピューターがあのモーター制御のがあってね、あんなのもね結構有名なのって言ったら、あのロシアの V2 とかねすげえ名前ロシア、なぜかロシア、こんなちっちゃな基盤で V2 という基盤があってね、それがモーターを制御して GPS するのが得意なんだけど、あんなのちょっと2000円とかだしね、だから特別な技術は実はないんですよ、あんまり、高度なものはね、寄せ集め、だから、まあ、単純にここに入るな、入ったら罰金だぞとかね、そういう制度がまあ増える方向でしょうね。まあ、たかがラジコンなんで、ただね、まあ、そういうふうにそういう、 もう常識的な、ここで飛ばしちゃダメよっていうのを強化してね、マナーをよくマナーをよくせんとね、はいはい、あとねちょっとついでに言うとね、あの周波数帯電波の、はいはい、ラジコンなんですよ。これ大事なんですよ、ラジコンなんですよ。あれはドローンじゃなくてもうラジコンと思ったら分かりやすいよね、はいはい、でもうヘリコプターとドローンってみんな違うと思ってるわけよ。とかヘリコプターも最近は GPS 内蔵してコンピューターだからドローンじゃないですか。ドローンなんですよ。だからね、だから、まあ、昔ラジコン、今ドローンなの、はいはい、しかもまあ電池で飛ぶようになったんですね、うんうん、だからなんか女子高生が JK になったとかと一緒なのよ。名前とかあったのね、まあ、それで戻ると、はい、電波の周波数が実は昔と変わってて、はい、2.4GHz 帯という周波数を使う、はいはい、これはね実はスマホが使ってるやつなのよ、 Bluetooth とか Wi-Fi で。でね、実はね、そのたくさん人がいるところでね非常に不安定になるの。だから携帯を持ってる人が多い場所ではドローンって安定しないの。あ、よろしくないですねそれは。だから人が集まってるところで飛ばすのも禁止にした方が俺はいいと思う。なるほどですね。日本の法規制上、うんうん、その携帯電話とラジコンが 2.4GHz を最近使う。昔は違う周波数使ったけど、はいはい、であとあるよほら、家庭用電話 あのコードレス電話もみんなそうだからね、 2.4GHz。 なるほど、はいはいはい。だからあんなのがそら何百何千って集まってるところでね飛ばすと不安定になって落ちちゃうの。あ、だから間違いなく落ちるの、人がいっぱいいた危ねえ、うん、だから人が集まるところでは、はいはい、あの勝手に飛ばすなっていうやっぱりこともした、ね、まずある程度常識の範囲ですもんね。まあでもそこら辺の技術的な話題はほとんどないからね今まで。それはいけないんですよね、うん、だからドローンだから危ないみたいなね、はい、なんかイメージ先行で嫌ですよね、うん、そういうの。だからまあ私はねドローン好きな方なんで、世の中よく理解してね使えば面白いと思いますよ。まあ、これぐらいに収めておきましょうか。まあ、まあ、会社の、うん、他の会社の敷地で飛ばすのやりましょうね。うん、もう二度としません。そんなことで、はい、ギズモキャスト始まります。始まります。ギズモキャスト。はい。はい。本日私の好きなこの一台。はい。私が持ってきました。今回はですね、北斗レンダーのペルケオ2という蛇腹です。北斗レンダーブランドですよ、はい、ドイツでしょ。ですね、これ1950年代の、うん、まあ、半ばとは後半ぐらいのカメラだと思うんですけどね、うんうん、あの私は結構変なものを集めるんですけど、うん、これその中では珍しくまともな高級機です。北斗レンダーは高級ですよ。ライカあのツアイスコンタックス、北斗レンダーみたいなイメージですね。
でたまたまですねヤフオクでこれ故障品だったんですよ、はいはい、で、その説明を私よく読んでなくて、うん、はいはいはい、で、あ、随分これ安いな、いけるかなと思ったらいけちゃったんですよね、うん、で現物来たらあれシャッター降りねえみたいな、あはははで、あレンズ固まってるみたいな、これねさすが五条さんですよ、じゃそういう状態のものに見えない、すごい綺麗だもん、あこれですね、うん、あの現物はすごく綺麗だと思います、あだからそういうとこはダメだったね、要はあのフィルム使った使用痕がほとんどないんで、うん、早めに壊れたのかな、早期故障のデッドストックに近いもんじゃないかなという気しますよね、うんうん、非常にスレがないです、あなたこれ戦時中のでこんな綺麗、戦後です1950年こんな綺麗なもんないよ、だって綺麗だもんすごい、いやですね、うん、これ送ってきてびっくりしたんですよ、で、はい、まあ、状態が良かった、はい、まあ、でもちょっと故障品だったんですね、うん、で、まあ、原因をこのいろいろ調べてみたら、うん、このタスキのところのですね、うん、これが奥までグッと入らないと、うん、このレンズがパッと固定されないっていうのを見つけまして、うんうんうん、でそれの原因がこの奥にこの、はい、これこの蓋っていうのが実はちっちゃいバネ2本で押し上げてるんですよ、うんうんうん、で片方のバネの位置がちょっと外れてたんですね、うんうん、曲がってて、はい、でその辺直してあげてバネがずれないようにちょっと固定してやったら、タスキがグッと入るようになると、うん、シャッターの動きがちゃんとボディに連動するようになって、はいはい、シャッターが降りるようになって、なるほど、ここでシャッターが切れるわけね、そうです、うん、でおまけにバネが2本ちゃんと動くようになったんで、この床の底面のボタンを押すと、うん、蓋がポンと開くようになったんですね、まあ、とにかく一石二鳥で、うん、修理は結構したわけね、もう、ホクホクですね、これね言うとね、今までフランスイタリアのカメラ見せていただきましたけど、はい、こんな出来がいいのなかったです、やっぱですね、金属加工が全部これいい、だってこういうところもね、あの特別あれだよ、なんかザラツ加工じゃないんだけど、はいはい、なんかあの特別なこういうの、パーツの一個一個の出来とかですね、うん、加工のこの仕上げのレベルとかですね、この北斗レンガってロゴのこの前のほら、はい、何だったっけ、またイタリアのカメラのほらクロスターですか、はいはい、もうクロスターの字に比べたら何十分の一の繊細さじゃないですか、これ会社ロゴデザイン、うん、まあですね、すごい、あと細かいところで言うなら金属のこういうスイッチ、はい、あのレバーとかにこの水を入れて滑らないようにするとかね、はいはいはい、全体のガタの謎とかこの、うん、あのレンズ の, このフレームの部分のですね、うん、こう質感とかですね、加工の仕上げのレベルとかです、ね、これはね現物見ないとね、あの実感しないと思うんですけど、なかなか大変よ今でもこういうのしよう、私このフェルケオ2が手元にやってきてみて、うん、初めてびっくりしたんですね、うん、あ今度できたよね、やっぱドイツすげえなみたいな、さすがドイツ、戦後あの経済が大変だったドイツでもやってるんだ、やっぱりドイツの科学力は世界一って何かの漫画書いてありますよね、そうだ、あのなんだってストロハイムとか言ってましたねあそっち行きますよね、やっぱりそうですね、いやもう確かに、で、うん、まあこの機械自体、まあ、カメラ自体のですね説明もうちょっとしますと、うん、一応二重露出の防止機構がついてまして、あもう結構ねこれほら今聞いてる方はそのぐらいというかもしれないけど、この時代は結構高度な技術ですよ、はい、でこう、うん、窓から覗くタイプの、うん、もう結構しっかりしたフィルムカウンターもついてます、うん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 、で、これ蛇腹閉じたらどのぐらい薄くなるの、まあ、このボディ幅ですね、うん、どうぞどうぞ、この蛇腹畳むにはこのレンズの横にあるこの2つの丸いボタンを押すと畳めるという、この辺の作りもまたかっこいいですよね、おおコンパクト、ポケットに入りそうね、うん、こんな感じで、うん、ポケットに入りそうな、ポケット入りますね、うん、一応革ケースもついてたんですけどね、いいねこれです、だからもう一個一個の出来がとにかく良すぎる、この時代日本じゃこれ作れない、これと同じレベルまだできないでしょうね、戦後すぐね、で何か、まあ、ボディの作りもいいんですけど、うん、これあの北斗レンダーですね、カラースコパーってレンズを搭載してまして、ね、うん、有名なレンズじゃないですか、有名ですよ ね、私もなんかまあ名前のカラースコパーなんだ変な名前だなと思ってたんですけど、映、うん、してびっくりです、うん、いやもう映りもさ後で見ますけどね、もうかなり僕は知らなかっただけなんですけど、ね、これはブローニー の、あの120フィルムの、ね、はい、66歳ですね、じゃあ今現在手に入るフィルムですね、はい、まだ取れます、うん、かなり凶悪な写りするなっていうのが正直な感想ですね、うんうん、あとまあ使い勝手についてはどうですか、まあ実際ですね、本当にもうなんていうんですかね、ただのカメラ使いやすい、ね、はい、もう気にしなくてバンバン撮って、うん、あっという間12枚撮り切っちゃうんですね、うん、じゃあ写真、非常に素晴らしいです、カメラ遠くにある写真を、はい、ちょっと、はい、サンプルを、はい、どうぞ、1枚目が残像、はい、うん、素晴らしい、これですね、ちゃんと撮れてる、
この枝の細かい描写ってなんだと思いましたね、うん、やっぱりあの本当にちゃんと作ってるレンズなのよね、はいうん、はいはい、だからもう画質いいよ、いいですね、中盤ならではのね、はい、あの画質の良さもあるし、もうとにかく葉っぱがね、結構ちゃんと映ってるからね、隅っこまで映ってるから、あの素晴らしいです。そうですね。うん、じゃあ次夏あの、はい、2枚目、2枚目、はい、こう無限で、あれこれはね、モノクロフィルムを撮ってるかのような素晴らしい会長。カラーなのにモノクロ。うん。うん、いやだからもうほら会長の細かさね。空地平線から空地平線から沖からこっちまでの。写りが素晴らしいです。なんかね、五条さんの写真がね、ほらこの前もそうだったんですけど、ほらカメラの操作に難しさに解放されてアートをやってるような全然今までできてなかったじゃないですかね。いや散々ダメなのもありましたからねちゃんと撮れてるからね、あ、ありがとうございます、綺麗ね、ほんとね、まあちょっとですね、このカラースコパーってやっぱすごいなと思いましたね、うん、レンズ性能がで、はい、分かりました、はい、ヤマメ、はい、ヤマメ35匹、これですね、うん、熊本のですね、うん、あの山奥にあの五箇の荘という、うん、まあ、平家の落ち人の里がありまして、うん、ヤマメのね、そこで年一遍ですね、あのヤマメのつかみ取り大会ってあるんですよ、うん、こんな捕まえたんですか、そこにいてもう総出で捕まえたら35匹、素晴らしい、で、はい、うまそうに、モノクロなのにうまそうだし、うまそう、これをですね、うん、あ、いいスナップだね、これさばいた後に網に乗せて天日で乾燥させて、うんうんうん、この後串に焼いて炭で焼くと、なるほどね、たまらないね、楽しかったでしょうね、いや楽しかったですね、そういうのが現れて、まあ、本当にピントもよう合わせましたね、これは目測でしょ、目測です ね、はい、ちゃんと合ってるし、あの本当綺麗ではこれはね、ありがとうございます、うん、ありがとうございます、はい、で次ですかね、4枚目、五箇の荘ね、はい、ここその渓流キャンプ場ってとこなんですけども、水が綺麗ですよ、日本 の、 の最後の、まあね、120フィルム、はい、あと、まあ、66、はい、という面積の広さもあるし、レンズの性能もいいので、ここまで細かい写真はなかなか大変ですよ。だってこの電線の、僕の好きな電線のこの一本一本が見れる、そこ見てるいやだし、もうやっぱ葉っぱのねはい、はい、だから潰れがないじゃん、はっきり言ってね、そうですね、うん、だから向こうがほら中国の山奥のなんですかね、中華三昧の CM ではな、経理みたいな、ね、だからね、はい、うん、中華三昧じゃない、中華三昧ってそらみたいな CM のようなねはい、はい、うん、手前の、はい、これモノクロですよね、本当、ね、いい場所だしね、いいスナップですよね、場所、非常にいい場所は良かったですね、うん、はい、はい、次は、これですね、その五箇の荘にある、まあ、あの平家の記念館みたいなのがあるんですけ ど、ね、そこに能舞台があったんで、うん、まあ、ちょっと撮ってみました、うん、建物、まあ、これ手前に指かなんか映ってるんでしょ、え、右側の白いところ、指かなんか草木が生えてるとか、うん、なんか何か映ったんでしょうね、まあ逆光かなと思ったけど、逆光だったらもっと中央の方まで来るからね、はいはい、まあ、レンズ性能が悪いからかなと思ったので、そうではなさそうだね、なんかまあ映ったんでしょうね、うん、なるほどね、能舞台があります、山の中にこんなのあるんですよ、びっくりですよ、本当にモノクロっていいね、うん、なんかじゃあ次は1、2、3、4、5、6、7枚目かな、7枚目、あ、6枚目、はい、6枚目、これは、これあの、うん、平家 の、 その記念館のですね、うんうん、まあ、展示物なんですけど、うん、波の下にも都の騒楼像というですね、なんかこの平家物語のなんかどっかのシーンなんですか、安徳天皇でしたっけ、うんうん、あの、まあ、あの海の中に最後ダイブして、そういうのを作ってね、死んでしまうという模様なんですけどね、うん、はい、モノクロっていうのは形と会長を見るべきなんですよね、だからこれってさまざま複雑じゃないですか、会長、ね、ここの展示物がこれ全部紙でできてるんですよね、うんうん、確か、うん、だったかな、だったかな、うんうん、まあ、そこの非常に幻想的ないい展示物だったんで、それをまた白黒で撮ってみたっていうですね、じゃあ最後の、はい、最後川遊び、はい、これあの川遊び、これですね、奥多摩なんですよ、うん、川遊びしてるところを俯瞰で無限で撮ったんですけど、うんうん、なんて映り込みすんだこいつはみたいなですね、隅っこまでですよ、きちんと映ってないやつが、左隅の子供とかね、はいはい、あ、これは性能多いです、素晴らしい、これはもう、だからね、まあほら蛇腹っていうのはこう飛び出たら結構ゴワゴワしてるでしょ、で畳むとコンパクトでしょ、そうですね、だから35mm のフィルムのちっちゃいカメラを持って歩いてる感覚で持って歩いて、
ズドンって出してこれだけ残してそうですね。まああのコブラがですね、うん、あのサイコが抜くようなそ う, そういうイメージでいいんでしょうかね。コブラのサイコ。コブラっていうやつ。そうですね。いやだからまああのまあいろんなものを見せていただきましたけど、はい、一番画質いいんじゃないですか。これ今のところ最強ですね。これを抜くやつが出てくるのを楽しみにしてるんですけど。ね、昔のはほら単になんかあのコレクター的な感じだったんですけど、はい、これはちゃんと撮れますよというね。まあ高級機ですから、ね、高級だな、はい、あ当時のでもやっぱ妥協なく作ればこんな画質で撮れるんだなっていうのが分かりました、ね、いい勉強になりました。66のフィルムで、うんまあ、当時のまあ一応高水準のレンズ撮るとこんだけするんだぞっていう、うんまあ、いいサンプルだと思いますからね、はい分かりました。まあ、はい、今日はこんなところで、はいはい今日はですねフォクトレンダーペルキョー2についてお送りしました。番組で扱いました写真等はウェブの方でご覧ください。それではご意見とお待ちしております。さよなら。さよなら。キャスト。